ただいまより第48回北日本地区プロ自転車競技大会スプリント予選競争を行います。ね、まずは地元の森田選手登場ですから、ね、ちょっとここから私たち4階にいるのでどのぐらいのお客さんがいらっしゃるのかは確認はできないんですけど、今日そうですね、2万人ほど入ってますね。あ、本当ですか。はい、2万人のお客様が森田選手の走りを楽しみにしていると思います。まあね、地元勢だからよりこう応援の声も大きそうですね。さて、今バンクでは選手が登場していますけども、こちらはどういった状態でしょうか。まあ、これはですね、森田選手が計測入りました。 200m のこちら今走ってる状態なんですね。はい、まもなくゴールになりますね。まあ、タイムが楽しみです。まずはこの第一走者のタイムが指標になってくるようです。続いて出走するのは福島の佐藤慎太郎選手と、はい、今慎太郎選手駆け出しましたね。はい、はい、計測あります。バックストレッチからが本スタートとなります。さて、佐藤慎太郎選手のタイムはどうでしょうか。ただいまゴールいたしました。続いて出走いたしますのは青森の高橋陽介選手です。高橋選手もスピードあるタイプですもんね。そうですね、高橋選手もね、結構スプリント力ありますんで楽しみですね。はい、結構スピード乗りもいいですね。はい、高橋選手が本スタートを切りました。ただいま青森の高橋陽介選手が 200m タイムトライアルに出走しています。ゴールです。続いては宮城、三浦大輝選手が登場しています。バックストレッチからが本スタートとなります。三浦選手のスタートです。三浦大輝選手、三兄弟の選手ですね。そうですね、まあ、宮城でね、三兄弟でやってますんでね、ぜひともいいタイム出してほしいんですけどね。三浦選手がゴールいたしました。続いて出走いたしますのは北海道の八島選手です。八島利正選手、師匠は明田春樹支部長ですね。今シリーズはスプリント、そして 1km タイムトライアル、チームスプリント3種目を走ります。スタートです。地元の八島選手走ってますね。地元だから頑張ってほしいですよね。はい、八島選手頑張ってください。はい、ゴールとなりました。続いて出走いたすのは宮城、阿部海斗選手です。宮城、阿部海斗選手がスタートいたしました。今本スタートです。バックストレッチからスタートし、そしてホームストレッチでゴールとなります。 200m となっています。阿部海斗選手がゴールいたしました。さて、阿部拓磨選手が走っていきます。金子さん、宮城の選手、そうですね、スピードの乗りはいいような感じしますね。バックのスピードは、はい、これがゴールまでいけば。前回青森記念でね、北日本の先頭を走った佐々木雄一選手の優勝にも貢献いたしました。阿部拓磨選手がゴールです。屋外のバンクで新田選手がね、どのぐらいのタイムで走るのか非常に楽しみです。それでは新田選手スタートです。ちょっとスピード乗りが違いますね、やっぱりね。やっぱり何でしょうか、フォームといいますか、また綺麗ですよね。綺麗ですね、安定しているって感じで。ただいまバンクに登場しているのは福島渡辺和成選手です。まもなくスタートになります。スタートです。2センターのスピードはいいですね。伸びてますね。はい、ゴールどうか、伸びてくるか。渡辺和成選手がゴールいたしました。この
最後の長澤選手が、うん、まあ、ちょっと怖い感じしますけども。あ、長澤選手も速いんですか。まあね、S 級でトップですからね、トップクラスで走ってますんで、ただこの10秒前半まで行くかと、そこがちょっと注目ですね。はい、まもなく長澤選手がゴールとなります。これで10名全員がスプリント予選競争タイムトライアルに出場する全員が走り切りました。